演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちらこちらミニストップのペッタテンポで売っていた甘味をいろいろ買ってきました。あー、ミニストップは本当に期待したいかもな。こんな風に食べられることあるだけでも幸運に思わなければ。どれも美味しそうですね。ではパッションパフェ、パッションパフェ食べていきたいと思います。あー、果物いっぱい美味しそうです。ではいただきます。最初に食べたトロピカルパッションパフェはマンゴーを中心としたパフェですね。マンゴーの甘み、酸味がジュレとプリン、ムースだったかな、果肉と3種類の形で味わうことができてとっても美味しかったです。それ以外のフルーツの酸味も良かったですね。で、2つ目に食べたベリーレアチーズパフェはベリーソースの酸味とレアチーズの酸味、ニシンの酸味が見事に調和していてスポンジもちょうどいい感じになってました。それが入っていてとっても美味しかったです。そしてダブルチーズケーキ、こちらは上の方にスポンジ生地が入ってそれがちょっと食感にも変化を加えていましたね。その変化とともに2種類の酸味が、いや何、2種類のチーズケーキの食感、レアとベイクかなをしっかり舌の上で感じることができました。では、あ、続きましてはこのままケーキでいきましょう。生チョコレートケーキいただきます。ぎこちないな、こういうの。おお、チョコの色がなんかすごいですね。生チョコレートケーキはチョコレートが本当に濃厚で口に入れた瞬間に甘苦い味が口の中にふわっと広がりましたね。コンビニでここまで濃厚なチョコレートはなかなかないと思います。そして私の濃厚ティラミスは、チョコレートが良かっただけに濃厚という響きに引っ張られてしまったのかもしれませんが、ちょっと甘めで濃厚というよりはさっぱり系でしたね。チーズは濃厚かもしれませんがもうちょっと苦味も欲しかったですね。そして加賀坊ほうじ茶モンブラン、こちらはほうじ茶の苦味がしっかり効いたモンブランなので、クリアかぼちゃというか甘いモンブランとはまた違った美味しさがありました。抹茶とも違いますね。何やってんの自分。では続きましてこちらの白いたい焼きカスタードいただきます。していますね、だいたい白いタイヤってもっちりしてるイメージがある。中身はほとんど見えないね。てか、はい、結構苦労しました出すのに。ではちょっとかわいそうになってしまいました。いただきます。白いたい焼きカスタードはやっぱり予想通りのもっちりとした生地でした。その弾力のある生地の中に入っているカスタードが濃厚かつ甘くてとっても美味しかったです。そして次に食べた幸せミルククリーム、層が何重にもなっていてその中にミルククリームが入っている、シンプルなミルクレープでした。それゆえにどこか安心できる美味しさがありました。最後に食べたしっとりスプレーロールはカスタード増量と書いてますが、どうしてもクリームがちょっと多かったかな。あと崩れやすくて食べづらいっていうのもちょっと残念でしたね。締めくくりにはちょっと硬かったかな。まあ美味しくはありましたけどね。というわけで本日はミニストップの甘味をいろいろと食べてみました。どれも美味しかったですね。やっぱりうちの県にも来てくれればいいのに。というわけでここ
本日はこの辺にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。塩分、ね、パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。